いこんにちは、MD ジャックです。はいです。耳の妖精ミミです。はい、今回はこのチャンネルでの EPG モデル2本目、ファントムドラゴン G10 です。ファントムドラゴン、なんかゲームっぽいね。そうよ。EPG-G シリーズはゲーム用に特別に開発された最初のモデルなんだって。G は当然ゲームの G なのでしょう。じゃあゲームにしか使えないの？もしそうならゲーミングチェアとかゲーミングキーボードとかゲーミング PC とかがゲームにしか使えなくなっちゃうよ。まあテーマみたいなものでしょ。ゲームやるときを想定してるってだけでもちろん音楽用だっていいのよ。ゲーミングなんちゃらってつくと売れそうだからね。ゲームやるときを想定してるってことは敵の位置を正確に把握して攻撃し仕留めるってパターンとか。それには改造感とか定位感が良くないとね。その辺注意して聞いてみようか。そうね。さてと最初はパッケージ内容ね。G10 はマイク付きケーブルしか選択肢はないよね。手元で再生停止、曲送り曲戻し、ボリューム調整はできるんで、スマホ近差しで使うならこれもありか。音質も問題なかったわ。ノート PC とかに挿す変換ケーブルも付属。そして夏のライト、収納ポーチ、結構色々あるね。価格はご覧の通り、ありの方が安いね。ありだと USB 変換ケーブルがオプション追加できるけど、ちょっと価格は上がるわ。今回はミミィも結構主張したんだけど、お値段以上って思ってる。ニトリね。そう、お値段以上ニトリ。じゃなくて G10。Amazon 掲載期間を見ると半年ぐらい前にリリースされたモデルなのね。外観はどんな感じ？カーボンファイバー蛍光パネルってことだけど、角度を変えてみても変わってる実感はないわ。それ、付属のライト当てるとわかるよ。ああ、ほんとだ。これ UV ライトなのね。日光や紫外線を吸収すると美学的な色の変化が楽しめるんですって。穏やかなグラデーションからまばゆいグリーンまであなたが戦場の主役になれますって書いてあった。いやいや、戦場で主役になど並んでいい。ゲームの世界だから主役になってよ。ああ、ゲームね。そういえばゲーミングイヤホンだった。外観の続きなんですけど、軽くイヤーフィンがあり、苦手な人はスルーですね。片側 4.2g と軽めで、持った感じは小ぶりですが、ちょっと厚みを感じました。でも、測ってみると普通サイズですね。愛の耳にはぴったりフィットします。ドライバーは 10mm ダイナミックタイプが1機。PU プラス LCP の複合ダイヤフラム。LCP はたくさんのモデルに使用されてるね。さて、ここからは波形を見ながら進めましょう。まず、イヤーチップ比較です。G10 にもダブルフランジがバンドルされているし、グリーンのも質感はいいんだけど、私の耳が慣れたイヤーチップじゃないとすぐかぶれちゃうので、今回もマイイヤーチップで進めるよ。どんな感じになるんですか？合わないと10分ぐらいつけてるだけで耳がジンジンしてきて、放っておくとイヤーチップをつけてたあたりがジュクジュクになっちゃう。なのでこれが手放せないんだけど、塗っておけばだいたい一晩で回復するよ。ちょっと脱線しちゃったけど、いい音で聞くためには耳の健康は大事だからね。同じような症状が出ている人の参考になればいいんだけど。さて話を戻すよ。はい。G10 はやや重心が高めなので広域は少し抑えたいかな。なのでダンジジム TAPB を選んだよ。OK。次は他モデルとの比較ね。なんでこれと比較するのかな？今回はちょっと悩んだんだけど、ドライバー構成が同じで価格帯がまあまあ近いやつってことで、アリアもハートミラープロも使ってる人多いかなーっていうのもあるし。 G10 の低域はどちらのモデルよりも控えめなんですね。そうだね。1キロ以下で広範囲にわたってじんわり抑えられてる。で、2キロ以上では多少の山谷はあるけど、グレーの基準としているラインをまたぐことなく7キロ付近のピークへ向かっていき、さらに比較モデルよりピークが鋭い。それを踏まえた上でこの3モデルでサウンドチェックね。音調整の基準は G10 にしてあるよ。はい、了解です。ではサウンドチェックいきましょう。音量上がります。
ンドチェックでした。波形比較で見た通りの違いを感じましたよ。低域の厚みの違いがはっきりしていましたし、高域の聞こえ方の違いも分かりやすかったです。G10 を音質調整の基準にしていますから他モデルがちょっともやっとした感じに聞こえますが、実機ではそんなことないですよね。そうだね。一番高域が出ている G10 を自然に聞けるように調整してるからね。じゃあ G10 を聞いた印象ね。あ、今回もリケーブルして聞いたのよね。そう、今回はこれドリポウィーンアルテア、ちょっと硬めの質感になる感じだけど G10 には合うと思ったよ。まだまだ未知の部分が多いんで、これからいろいろ聞いてみるつもり。聞いた印象は、先日レビューした EPG91 とは逆の性質、やや高域寄りなバランスは BA も搭載されているような印象。もう少し低域があってもいいと思ったけど、ゲーム用だとこのぐらいのバランスの方がいいのかな。長時間聞くにはちょっと疲れやすい質感かも。質のいい軽めのドンシャリ。先日レビューした QE イヤーズフォルテーザを少しおとなしめにした感じで抜けはよく、高域好きな人には合う。シンバル系がさほどうるさくなく、中高域以上の響きは繊細で綺麗。情報量は多いけど音で埋め尽くされるほどではなく、空間にやや余裕があるように感じ、一定空間の中での楽器それぞれの定義をしっかり感じられる。ライドシンバル、スネアのブラシの細かい表現が繊細に伝わってくる。全体的に音が近く、モニターライクな質感で改造感、定義感がいいといったところかな。愛も結構主張しましたけど、もうちょっと低域が欲しいと思うことがあって、一つのポイントだけ少し調整してみました。Q は低めで影響範囲を大きくし、200Hz あたりも少し持ち上がるように意識しました。キックのアタックはもともと良かったんで、それに量感が伴うことで低域が安定して大満足です。ゲーム用のバランスを意識してチューニングしてあるということを考慮すると、十分いいバランスだと思います。聞き込んでいくと、広域型のバランスといっても刺さるような質感ではないし、音が近くてモニターライクで、個人的には常用したいモデルだと思いました。お値段以上なんじゃないでしょうか。緑だね。G10 よ。ということで、ゲーム用として開発されたけど、音楽用としても十分なモデル、EPG ファントムドラゴン G10 のレビューでした。ではまた次の動画で。ご視聴ありがとうございました。MD ジャックチャンネルはイヤホンレビューを音と波形た言葉で表現します。チャンネル登録お願いします。